サンドです。どうもです。今日は靴下を編んでます。このね、ごちゃ混ぜアソートパックっていうてらいのごちゃ混ぜアソートパックに入ってきたこの色、パンチある。私はね、自分でただ選ぶっつったら選ばない色だなと思って、でこのね、色つか編み上がりのやつを見て、本当にどんな色になんだべなーって、本当にこんな感じかなーみたいなね編んでみようと思ったわけで、黄色ね、ジャイアンみたいな色、このね、色を一緒に入れて編んだらどうかなーつので今編んでます。と針は、まあ、アディの 2.5mm 100センチつやずユニコーンだってね。これね、前も編んでたことあるんだけど、これ今途中まで編んでて、こんな感じどうでしょう。これ黄色違う色にすればよかったかな。なんかグレーとかだったらもっと落ち着いた感じなんじゃないかなって、今ねここまで編んできて思ってんだけど、実はさ、もうね編んでるどうか、かわいいっちゃかわいいけど、ちょっと、もうね、グレーだったらもうちょい大人っぽい感じになっかなとかね、でもまあ、元気な感じ。ね、こんなのもいいんじゃない、たまにはね。つうことでさ、この、途中でね、いや、やめっかなとか思いながらも、ここまで編んだし、もうね、これ色変えてさ、もう違う色も試してみる動画もでいいかなーなんつって、ほら、これ、アディの 2.5 ミリ、ユニコーン。ねえ。ちょっとね、コードが力強い感じ。ピンクで可愛いんだけど、でなんで1メートル買ったのよってね、なんだったっけ、ほら、2足同時編み動画っていうのも、いずれやってみたいなーつって、たら私ちょっと向いてなかったみたいなのよ、2足同時に編むつやつね。なんて言うんだろうな、作業っていうかさ、こう量産してる感じになって、自分でね楽しいって気持ちになれなかったわけよ。まあのね、いいと思う、慣れればきっとねいいんだと思うんだけど、私このねちびちび編んでんの過ぎだから私糸絡まって、私みたいなズボラさんにはねちょっと向いてなかったみたいねーってね、今ねこうやって編んでたわけよ。で今日ね、あったかい、もう暖房とかねいらない感じだってね、14度だけは昨日なんてね、道路にさ、よく温度計みたいなのあるじゃない、あれ16度になっててさ、びっくりしたから私、サグラサグんじゃないなってね、なんかうちのね、県のね、沿岸の方でね、サグラがちょっと咲いたよみたいなね、ニュース見てね、やっぱりがーとか思った。みんなのところさ、ほんと、ね、宇治はまだ東北だからだけど、サグラっつがさ、あったかいとこすごいじゃない。なんか編み物してんのさ、あれっていいのかなって思うもん最近。あれなんか2月だよまだ、だから編み物バンバンやってていいはずなのに、あれあったかくて今厚手のもの編んでいいんだべかみたいなねなん か体調的にこうね、太い毛糸っていうか、ウールのモコモコした毛糸を手に取るっていうのにちょっと戸惑いを感じてる。みんなはね順調に編んでんのかな、わかんねえけどさなあ、このさ、毛糸もさ、私意外とさ、毛糸をちびちび使って、なんだろう、残さないで使いたいんだけど、やっぱ全部使い切るのも、使い切っちゃうとさ、どんな毛糸編んだっけとかっていうのもあるから、なんか少しだけ残しといて、モチーフ動画に使ってこんな毛糸も使ったなっていうのご、なんか残りを残しておきたいから、これもね、すっかり使い切るっていうのを避けたいななんて。前にね、
アームウォーマーとか編んだ時に可愛い毛糸でさ、なんか、なんだろう、プレゼントしたいなと思って、あの2枚とか、ね、セットで2枚、2足じゃないな。アームウォーマーだからさ、2枚組みたいな感じでやったら、ほんと、全然糸のこんないっていう時があって、それ惜しかったなと思ってるわけ。せっかく編んだ、モチーフで、この毛糸使ったっていう形跡を残したいなと思ったのに使い切ったのがあって、ちょっと今残念に思ってんだけど、ここ、ちょっと今、なんつうんだろう、なんつうの、マチの部分に入ってっから、間違ったら嫌だなと思って今、警戒しながら。ちなみに、いつものね、私、どの段で増やすのかっていうのを忘れるから、このね、これにやってる。このカラーの方は、増し目する段。で、増し目しない段は色ついてない白の方ねっていう風にしてる。これでもね、喋りながらでやっと間違ったりする。で、間違って喋りながらやって間違ったわーっつってほどいたりなんかね、よくしてんだけど、今日は恐れずに、今日はっつがいつも喋る時はね、恐れずに 間違ったら戻るしかねえなっていう覚悟を決めながら 編み物してんだよ。リスクでっかくない？ ね、本当この辺でやればよかったのに、なんか知らないけどね、さっきまで、なんだっけ、春っていうか今ね、乾燥してるから、火災に気をつけてください、みたいなのがさ、すごい回ってくんの。すごいスピーカーでさ、おっきい声で、火災に気をつけてください、火の取り扱いに、とかっての回ってくるから、2、4、5、ちょっとあれ、なんかね、何々地域の皆様みたいなさ、言うんじゃねえよ 動画撮れなかった。やたら暇なのかな、いつもだったらね、寒い、寒い、ちょ、いつもだったら、雪降っててさ、雪かきだったり、そういうのに気をつけなきゃいけない、市役所と役所の人たちとか、今年雪全然ないから、暇なのかなとかってね、ぐるぐる回ってるなぁと、火の元ね、雪かきじゃなくて、火の元を用心みたいな方に回ってんのかなって、勝手にね、想像してたけど、余計なことすんじゃねえよってね、同じとこぐるぐる回んなよ、みたいに思いながらね。やー、参った。このごろさ。ああ、そうそうそう。だから、最後までね、毛糸使い切るのって結構難しがったりするじゃない？でも、この頃ね、モチーフじゃね、グラニースクエアとか覚えたから、それで使い切って、糸を記念に残しておきたいって、ね、糸のね、使った糸の形跡を残しておきたいっていうのをやってて、思い出したんだけどさ、なんか、私ね、最後まで使い切りたいとかっても、なんかせこいっつうかさ ね、みんなはどうかわかんないんだけど、あれじゃん、レトルトのさ、カレーとかさ、せこいで今思い出しちゃったんだけど、なんつうの、レトルトのカレーとか、最後まで絞り出すタイプ、みんな。え？私はね、絞り出すタイプ。よくカレーとか、ご飯にレトルトのね、美味しいね。ちゃんと作る時もあるよ。バーモントカレー、杉だから。バーモントカレーとコクマロとか混ぜたりなんかしてね。ね、ちょっと混ぜて、違う味に。違う違う。安いルー買ってきたらたまたまね。中途半端なの残ったりなんかして、それをまだ合わせるから、さらに中途半端になるとかっていうね、一箱使って、で、ちゃんと分量通りに作るっていうのはあんまりやんなかったから、残りみたいになっちゃうんだけど、それはね、ちゃんと作った時の話で、レトルトカレーとかもね、食べるわけ。で、旦那さんと二人だから、今日ご飯作りたくねえし、つってね、じゃあ今日レトルトカレーでいいか、みたいな時なんてしょっちゅうあるわけ。あと、ミートソースとかさ、パスタ茹でてミートソースのね、袋のやつ、
の二人前度が入ってっからこれでいいかとかってのよくあるの。え、みんなの字もそうじゃない？え、ちゃんと作ってんの？私は手脱ぎ、ほんと手脱ぎで、そのね、ソースをほら一人前ずつ、レンジでチンしてもいいんだけど、湯煎したりするやつ、安いやつ湯煎仕様だったりするじゃない。安いやつだとね、レンジ対応してないときあんので、私ね、ちゃんと湯煎してあげるから大丈夫だよっつって、それを買ってきて、あのあちちって言いながらね、ご飯過ぎなくらい持って、それぞれね持ってきて、あちちって言いながら取るわけよ。で、自分でね加減のねそりゃね、じゃ陰であげればいいんだけど、そこまでしないとね。旦那さんはこうね、持ってきて、これ袋だとする、これパーって陰でちょんちょんってやってね、もう終わりだなってやるんだけど、私はね、このちょんちょんってやった後にこう指でね、熱いんだよ、熱いんだけど、こうね、最後までね、滴り落ちる雫の一滴までもう脅したいわけよ、脅したいのね。なんかそれやっと、なんか自分でね、旦那さんが捨ててる殻と自分の捨ててるね袋の殻がね、なんとぐちゃぐちゃぐちゃってなってて、わあ、私ってせこいなって思ったりするわけね。え、育ちが出ちゃうやつわかんないんだけど、最後の最後までね、使い切りたいし食べ切りたいし、なんならさ、いや、まださ、手抜き料理の話になっちゃうけど、私、旦那さんね、麻婆豆腐とか好きなわけよ。麻婆豆腐、丸美屋の麻婆豆腐とかさ、作ったことある人はね、分かってると思うけど、めっちゃ簡単だよね。だって豆腐切って、180cc の水入れで沸かして、それにタレ、こうね、こういうビニールに入ったタレさ、ひき肉も入ったタレかけるじゃない？で、沸騰させるじゃない？そのタレ。タレ、あれ問題なんだよね。この、なんつんだろうな、全部入れ切りたいのに、ひき肉のごんのよ、このタレの端っこに。だから、ちゃんと入れたいから最初にね、振るわけ、振るわけ、振って振って振って、ひき肉、ね、ひき肉チャレンジするんだけど、どうしてもひき肉ね、残っちゃうんだよね。ちょっとごめん、ほんと、今日何の話してたの？もうね、ひき肉残った時なんかショックでさ、お？今なんか宅急便が来てる。今日で旦那さん休みだから、何がまだ届いてんのかもしんねえ。あ、ピンポン鳴らない、置いてくやつだ。まださ、ぶら下がり健康器みたいなのだったらどうしよう。前にね、ぶら下がり健康器届いたことあってさ、びっくりしたわ。受け取って、え、何これってね、なって。ってことがあったんだけど、今日は違うみたい。なんね、ほんと、アマゾンさんとかさ、楽天さんのおかげでね、私、買い物とかね、あんまりネットの買い物ばっかりするようになって、ね、自分でね、大きいお店とか行かなくなったからね、あれ、これ、増やさなくていい。ね、食料だからね、簡単に潰れる食料だけは、ね、買いに行くんだけどね。みんなもそうじゃない？みんなは何？ウィンドウショッピングとか、あ、ほら、私の場合さ、ほんとね、山の中に、マジで山の中っつうかさ、林の中、森ではない、林の中？山っつってもさ、こんもりした、ポツンと一軒家みたいな、山の中とか、そういうイメージじゃないよ。ちょっと、家が林の中にあるって感じ。ちょっと誤解をね、させてたらあれなんだけど、山の中の山っつっても、ちょっとね、ちょっとした山の林の中にいるみたいな感じなんだけど、なんつうんだろうな、買い物に行くのに、時間かかるわけよ。と、ね、都会の人みたいにちょっとね、電車で行って、いや、都会の生活したことないからわかんないんだけど、電車でちょっと行けばね、おしゃれな街が広がってるとか、おしゃれなお店があるとか、そういうのじゃないから、ね、なんか欲しいなと思っても、車でね、すんごい時間かけて行って、あ、ここで売ってねえなってなったら、また時間かけて違うお店に行かなきゃないみたいな状態だからさ、
ネットでね、買うのって嬉しいわけね。毛糸は特にそうだよね。毛糸ね、私ほんとネットでね、買うっていうことを知らなかった時、次ね、ここで色変えるから、色じゃない？ね、このピンをこっちになるから、ここの段は増やす、みたいなね。ネットでね、毛糸を買うっていうのを知らなかった時、知っててもそこまでね、そこまでしなくていいなって思ってた時は、毛糸を使う幅もね、狭かったし、細い毛糸を買うっていうこともなかったし、地元のね、毛糸屋さんみたいなのも、行っても、ああ、どうしようって、悩むじゃない。すっごい悩むから、ずーっと毛糸売り場に、なんかほんと悩みすぎてさ、30分とかいちゃうわけとね、不審者だと思われたら嫌だなとかね。あっさり決めれるのみんなって。毛糸買いに行った時、もうね、目的のものあって買うんだったらいいんだけど、私とかさ、どれにすっかなーって言ってからさ、どの毛糸が、だよね、本当はさ、編みたいものを決めてから、毛糸を買いに行けばいいんだよ。それがね、まずできない。できないっつうか、決めてから、お店まで遠いでしょ？で、ネットになって、やっとね、やっとこさ、私どうやってたんだっけ？やっとこさ、編みたいものを決めてから、ネットで、選ぼっかなっていう感じになったからね。うん。ちょっと前までは、毛糸、安く買えるんだったら何でも買ってみたいみたいに欲しいってなってたの。このソックヤンとかも、福袋みたいに、なんていうの？福袋とかね、なんとかパックみたいになってんのだと、とにかく買ってみたいって言ってね、欲しいんだけど、そんなに買っちゃいけないっていう苦しみの中にずっといてね、厳選してとかやってたんだけど、今年はね、もういっぱい手元にあるし、全然なんか買ってない。この前、娘に編みたいなーっていうのも、頼んだっきり、全然、けど、今年は買ってない。いつもだったらね、ケイトをずっと見てんのに、だから、なんだろう、なんでもいいから欲しいっていう時期、ごめん、卒業したかもしれない。いや、そんなこと言っといてさ、またね、やっぱ欲しいっつってね、買うかもしれないんだけど、この、なんだっけ、アソートパックとかね、福袋を買って、やっぱり、自分がね、ワクワクして編みたいって、思う毛糸が入ってないと、編むかな、どうすっかな、みたいなね、なっちゃうわけよ。なんだろうな。なんでもいいから、とにかくいっぱい編みたいっていう時期を、ちょっともしかしてね、卒業したのかもしんないのよ。で、ただ、編み物は好きだから、こうやってね、どんな感じになっかなみたいなさ、お試しで編んでみたいとか、あわよくばうまく編みたい。だこれを次のステップとしては、ちょっと自分の理想のね、ステップとしては、これをね、今こんな黄色で合わせちゃって、入ってる色で合わせればいいかなっていう単純なことで合わせちゃったんだけど、次が、どういう色にしてったら綺麗になるかとかも、もうちょっと考えていかなきゃいけない時期に来てんじゃないかなーなんてね。それはね、私のセンスがないから、ちょっと難しいんだけど、そういうのもね。あ、いいね、これっていうのを編んでいきたいなーなんて思って、ちょっと今日さ、取り留めのない話になった。今日さーとか言ったけど、いつもそうなんだけどね。だってなんで私、麻婆豆腐のさ、ひき肉の話に行ったんだって今、ね、なったけど、まあ今ね、こんなことして、もうあったかいから、何編もっかな、次何編もっかな、なんてさ、小物にすっかな。あれちょっと待って。ほら、
2、4、6、ここさ、増やさなくていいところで増やしてる気がする。2、また間違ってる予感。つうことで直しながらまだ行こうと思います。え、間違ってんじゃない？ 戻るの？また。え？違うな、これ。ピン入れるとこ間違ったかもしれない。はぁ、あ。ね、動画撮りながら思って思うとこういうことになるんだけど、まあめげないでね、喋るのは大事だから、やっていこうと思います。なんか最後落ち込んでんだけど、まあいいや。つうことで、みんなもね、編み物を楽しんでてね、私はこれ直します。またねー。